こんにちは、こんばんは。ジュエリーデザイナーの伊勢俊也です。今回はオーダーリメイクのご依頼いただいています。で、このリングからね、ブラックダイヤモンド外していくんだけど、これもともと僕のピンキーリングでした。でもね、このご依頼いただいた方がこの石をとっても気に入ってくださって、この石を使うことになりました。まずは石を外していきましょう。